人材サービス大手のパソナグループは今日、大阪・関西万博に出展されていたオランダパビリオンを兵庫県淡路島へ移設するための調印式を行いました。オランダ館のミニチュア模型なんですが、ネジ1本まで再利用できるように設計されていまして、ここ淡路島でそっくりそのまま組み立て直されることになります。オランダ館は建物のすべての資材をデータで管理。移設では万博で話題を集めた直径11メートルの巨大な光る球体なども再現されます。着工は3年以内を目指し、淡路島やオランダの特産品を販売するなど、地域や観光客の交流の場にしていきたいということです。